過去一にもう家の中部屋が荒れまくっておりますが、これ全部もう TBM で持っていくものですね。これ植物抜きでこれだけあります。こんな大きなパネルとか、これまだ SNS とかでも言ってないんですけど、まあこの動画出るの多分 TBM 以降だと思うので、まあこれはちょっとね、ブースに置いて賑やかし程度に置いときたいなと思っております。いやーやばいねこれ。グッズだけでこの感じなんで、まあプラバチとか、あと他のグッズとか、いやーこれちょっと今日車乗るかどうか問題ありますね。あとは準備が全然終わってない。まあ今回結構ね早めに準備したなーって思ってたんですけど、いやーなかなかやっぱりどうしても追い込まれちゃいますね。いやー最後の最後、今日一日休みで明日が本番なんで頑張りたいと思います。それにしてもなかなかひどい状態です。はい。どうにか車に積み込んでいきます。今回のこの札めちゃくちゃ可愛くないですか。今回限定にしようかなと思ったんですけど、ちょっと次もしばらくこれでいこうかな。めっちゃ可愛いですよね。さあということで今植物をちょっと用意してますが、結構カオスな状況です。いや今からこれね札を全部つけなきゃいけなくて、なかなか気が遠いです。頑張ります。結構思ったよりもちょっと時間がかかりそうな感じですが、なぜなら、ねえ、ひたすらちょっと、かまってモードです、今。ここにあるのは2ケースだけですけど、全部で植物はこのケース4ケースかな。でも、ちょっと全然もう、庭の植物が減った気配がないですね。ちょっと庭の紹介してくれっていう声最近すごいいただくんで、まあ TBM 終わってちょっと冬の片付けしながらまたのんびりとできたらなと思っていますので、お楽しみに。さあ車に乗るかな。おはようございます。リトマンです。今日が11月4日土曜日当日です。朝が6時半ぐらいかな。まあなんとか準備は終わりまして、まあね、結構植物の準備を早くから今回はしていたので、まあ、全然余裕だったんですけど、まあ、今回ちょっとグッズとかね、その他のいろいろと作りすぎちゃったんで、まあそこの準備はあるかなという感じだったんですが、昨日お休みをもらったんで準備は終わりました。やっぱり前日お休みってめっちゃでかいですね。やっぱこれからイベントの時は前日休みじゃないとちょっと無理かもしれない。だから昨日は徹夜せずにもう11時ぐらいかなには布団に入ってゆっくりと寝ることができました。今日これから東京ボタニカルミーティングボリューム3、まあ、ちょっと頑張っていきたいと思います。じゃあ最後ちょっとまだ植物詰めてなかったりするので、その植物積んでからゆるぷさんを迎えに行きます。では今日一日楽しみですね。頑張ってきます。荷物は積み終わりまして、まあ一時期はねちょっと助手席すら危うかったんですけど、ちょっと減らしました。なんで植物は 1,2,3,4 ケースかな。このコンテナねめちゃくちゃ便利。前回開墾愛好会の時に買ったんですけど、これがあることによってすごい整理して荷物載せれるようになりました。で植物4ケースなんですけど、この後ろがもういっぱいいっぱいです。ここが鉢とかグッズとかかな。多分土とかがねめっちゃ結構ね意外とまあちょっとかさばるんですよね。これでも減らしました。なんでなんとかここにゆるぷさんの荷物は乗りそうです。じゃあこれでゆるぷさんを迎えに行きたいと思います。いやーいよいよ来てしまいましたね。東京ボタニカルミーティング3当日です。いや結構ねイベント出る時っていつも緊張しちゃうんですよね。今回ねなかなかちょっと頑張ったんじゃないかなと思います。まあもともと東京ボタニカルミーティング3、まあ、やるかどうかもわからなくて、で結構ね今年はあんまり未消とかができなくて、まあちょっと持って、まあ、今年はというか去年一昨年ですかね、なので持っていける苗が少なかったんで、まあ、出ようかどうしようか悩んでいたんですけど、まあ、今回はなんとか出させてもらうことにしました。
まあ、ということでボタニカルミーティング、まあ、今向かってるんですが、まあ、いよいよ3回目ということで、まあ、去年と場所は同じなんですけど、今回もチケットが4分ぐらいかで売り切れちゃったんですよね。去年も確かね、なんかそれぐらいで売り切れた気がするんで、まあ、いよいよちょっとねキャパシティを大きくしていかないと厳しいんじゃないかなっていう気はしてなくはないです。なのでまあ一応堀口さん自身もなんか来年はもう少し大きなところでやろうかなとかおっしゃっていたので、まあ、ちょっと考えはあるみたいですね。まあ私も縁があればまた来年も出たいかなと思っていますっていうなんかエンディングみたいなトークになっちゃいましたが、いやこれからです。ちょっとねだいぶ予定より早く着きそうで心配すぎて予定より早く着いちゃいそうですが、どっかで時間潰しつつこのまままずはイルプさんを迎えに行きたいと思います。では、何も考えずに白パーカーで来ちゃったから、もうトリプル白、いやもう白かぶりしちゃうっていうもう最悪な事態が今起きております。私たちとしては多分嬉しいんです。いやあいつかぶせてきやがったってなってない、大丈夫。よかった、白は自由ですから。白もね、同じ白じゃないからこれ。白100万色ぐらいあるんじゃって。そうです、アンミカさんが教えて、アンミカさんが教えて。準備終わりましたが、ちょっと逆光で分かりづらいですが、今回グッズ、こういうパネルとか、こういうパネルとか、まあ、光が入っててめちゃくちゃいい感じです。土、アクリル、キーホルダー、マルチケース、ステッカー、コインケース、埴輪、あとプラバチ。この辺のなんか、クマシリーズはちょっと後からオンラインで販売しようかな。この辺の素焼き系とかはちょっと販売できないかもしれませんが、このピグマイアがめちゃくちゃいいやつ、ちょっと売りたくない価格で申し訳ないんですが、こんな感じですね。植物が全然ちょっと置けなくてこんな感じで下になっちゃいましたが、ちょっと足元気をつけて見てもらえたらと思います。いやー、なんとか間に合いました。今日めちゃくちゃカラフルですね、色。あんまり持ってきてない色めっちゃいっぱいあるじゃないですか。え、もう出し切り、これでもう一応並んでますか全部。あ、すいません、僕がスペースを奪ってるから。このカラーとかは多分今日初。あ、初？へえ、デカバチと同じカラーですかねこれ。そうデカバチと同じカラーか、めっちゃいいな。やっぱこういうちょっとカラフルなのが何個か入ってたら映えますね。そうですね。あ、これめっちゃめっちゃイルプさん映えてますよ、この売り場。個体差があるんで、うん、確かに手に取ってもらえたら、うんうん、いや、いいっすね。どの辺から売れるんだろうか。はこれ相変わらずこれですか、やっぱり。あんまり買い回してない。ちょっと一発目じゃ何が売れるか楽しみですので、よろしくお願いします。記念度なんですかこれ。そうなんです。これ製品化して。めっちゃいい。すげえ。すごいっすよね。全部紙粘土で。そうです。やば。腕の部分は針金。ああ、すげえ。かわいい。めっちゃいい。頭のね、早けを見てほしい。早けしてんの？あ、本当だ。めっちゃかわいいじゃないですか。何これ。しかも趣味買って、これも作ったんですか。あ、そうです。すげえな。ラベルとか。これこのめっちゃ可愛い、このホヨチだ。ちっちゃ。いや、いいっすね。あ、言い訳タグ。こんな感じのディスプレイ。めっちゃおしゃれ。いや、センス溢れまくってますよね。ありがとうございます。すげえ。こういうのよく出されてる。初めてです。初めてですか。はい、光がいい感じに、アクリルの。確かに。めっちゃいい感じに。すごい。なんかプロトタイプ買えばもらえるタグなかったでしたっけ。 あれどんなやつ。あ、どっか嘘嘘。かわいいっすよね。ある絶対どっかにある。どっかにある。え、どの辺がプロトタイプ鉢なの。これプロトタイプは出てないんですか今。あ、もう上回ってんのか全部。そう、上回ってるやつがプロトタイプで、なんかへえ、いいガタガタな感じ。あ、いいっすね。これ全然製品化できそう。ね、それ
ばいいのに、ね、こだわりがあるのか詰められなかったすげえこだわりがあるみたいな。いやいいっすね、いいな。これもプロトタイプだ。白そうそう、白ってでも長かったりしたくてちょっと色味が違うんだ。そう、白とライトカーキがあってこれが白で、あ、そういうことか。いやいいな、いいっすねこれ。潰れちゃうわ。これだけ寛容、これだけ本当だ。なんでこれだけ一個だけ芋がです。いいな、これいいっすね。あ、そう、ロングいいですよね。富士もめっちゃいいな。どうやってました、出来上がった時に。いやこれどうやるでしょう。いや、いい、いや、ありがとうございます。いい、何も残ってなさそうですが、じゃあとりあえずこれがちょっと量産化されることを願ってますね、このジャガ。じゃあちょっと頑張りましょう。はい、よろしくお願いします。絶対これ最高っすね。これの小株なの、これ。これの小株があって、それの小株なんですよ。ゲミクのが孫みたいな感じ。FO これ。FO です。うわー、かっこいい。めっちゃかっこいいっすね、これ。ボール状になるタイプ。ねえ、めちゃくちゃボール状。いいの持ってきて、いいの持ってきてんな。一応、まあ、これは違うんですけど、それ以外は全部未章ですね。これでもめっちゃかっこいいじゃないですか、この羽織チア。鬼瓦だね。鬼瓦めっちゃかっこいいですよね、この石の色と合わせて。いや、かっこいい。こういうの合わせてすごい。でもハビタットの申し子みたいになってきてるでしょ。だんだんとめちゃめちゃ楽しい。あ、出た、これだ。前後見たやつだ。持ってくるよね、これは。やっぱり一応道路ってね、ホテルで販売するんで、この辺。そうです、絶対良くなるやつだ。じゃあしかも結構あのムチッとしたね、結構もう良くなってきてる気がする、うんうん。まあ、若干その詰まってはないですけど、うんうん、ここから詰められるし、なんかポテンシャル高そうな。確かに一旦持ってきた感じです。いや、めっちゃいいな。いや、いいですね。じゃあちょっと頑張りましょう。はい、ありがとうございました。なんかうちにある 3D プリンターの鉢で一番かっこいいと思ってる。はい、そっか、これの高いやつなかったでしたっけ、このサイズ。あ、いや、でかいの、でかいのこれか。あれ、背の高いのはなかったでしたっけ。背の高い、形的にはちょっと違う形になるんですね。こういう形の。あ、そっか、それか。これ結構初期の時に。あ、最初の方なんですね。はい、あ、でもやっぱちょっと違うんだ。でかいっすね。でもこれなんか植えたらかっこよさそう。そう、これは非売品。あ、非売品か。とりあえず試しに作ってみたいな。いやー、いいなこれ。今回は結構持ってきました。まあまあ、数はなんかじわじわ家にあったので。じゃああれ、第1回目がすぐ売り切れてた。いや、そもそもなんか生産力がなかった。あ、そっか、あんまり数なかったんですもんさ。ちょっとじゃあ最後、いやでも今日ね、最後の時間ないですもんね。あ、いや、そうです。あ、下にもあるんだ。じゃあ闇取引でお願いします。今値付けしてるっていう。値段ついてないじゃないですかって。市場価格で販売。時価。もう投げ入れしますよ。時価は時価なんですよね。どんどん下がっていくから。確かに。そうなんだ。だんだん下げて。もう売りたい一心の方が入ってきちゃう、最後の。持ち帰りたくないっていう。でもほぼ未消でもこれ。あ、全部未消です。マジ？はい。いや、すごい。下は穴がちょっとコカコカありますけど。めっちゃ作ってんじゃないですか。もうその未消楽しみで。めっちゃ作ってんじゃん。エビス大国めっちゃかっこいいし。でも寒さでちょっとね、あ、ダメになっちゃった。はい、去年1個売ってもらったの元気ですよ、まだ。あ、本当ですか、うん、トゲがやばいやつです。あ、そうそう、トゲやばいやつ、うん。いや、いい形。ありがとうございます。すげえな。逆に輸入とか僕は興味ないから。うん、自分で作って。そうなんですよ、なんか、そのすくすくいく過程が楽しくてやってるだけなんですよ。いい。エボリスピナかっこいいな。でもね、早くしちゃったんですよ。ああ、ちょっとなんかあれですね。でもいい形。個体だけ持ってきました。あ、1万円っていう体だけど、この2つはちょっと売りたくないんだ。わかりやすい。わかりやすいでしょ。売りたくねえっていうのはちょっと別に。あ、そういうこと？そこの4つだけなんです。わかりやすい。
なんで持ってくんだって。いやうちも全く同じっすけど。いや面白いな。どこも一緒っすね。まあ、そんなもんっすよ。そんなもんっすよ。ありがとうございます。頑張りましょう。頑張りましょう。入ってきた、ハヤトさんは。いや、バッタバタ。なんで余裕じゃないですか、何が。決済ここに来て、やばい。あともう10分っすよ。もうせかす。いや、余裕コーチだからもう。アプリなんて落としてないじゃん。嘘でしょ、今から。面白い、やば。いや今アプリ落としてるやばいよ、面白すぎるでしょ。余裕持ちすぎてカツカツになるか。いやちょっといいっすね。この美学ちょっとオーダーで作ってください。もうぜひぜひ。絶対売れちゃいますもん、間違いなく。前回も持ってきていたのと同じようなやつですか。はい、ちっちゃいやつと大きめのやつ。すごい。え、紙の種類もこれいくつかなんか使ってるんですか、いろんな紙を。あ、へえ、はいはいはい。すごい。え、染めてはいない、じゃあ自分では。もう染まってる髪があるんですか。染まってるのもあれば、この辺は自分で。あ、染めるんですか。すごい。これあれだ、ゆうきさんと一緒に作ってたアガベだ。めちゃムチムチにするのが大変。え、これだ、髪だけでこれやってるんですよね、ムチムチ。みたいな和紙が、へえ、それを6枚ぐらい作ってみて、ひたすら重ねて。すごいっすね。うまく口をくっつけないとパンってなっちゃう。あ、そういうことか。なるほど、面白い。いやちょっとじゃあ美覚またおごやきさせてもらいますね。めっちゃ可愛いっすね。ありがとうございます。ゆうきさんはどっか行っちゃったんですか。ゆうきさん大概どっかに行きますよね。ほったらかし。こんにちは、石田さんです。よろしくお願いします。草 YouTuber で分類していいんですよね。あ、そうです、そうです。だいたいアガベ。だいたいアガベ。リトマンさんとは2度出ましたね。で、グランダーは前回、ね、前回は、今回はじゃあ何を買ってくれるんでしょうか。プレッシャーを与えておきます。悩んでるところ取っとこう。でも草 YouTuber は著作権ないって聞いたけど。あ、ちょっとだいぶ見た目にある。著作権フリーで。著作権フリーです。ありがとうございます。いやこれいいっすよ、ジュニアさんです。ギトマンさんでポケットセル1万されてます。ありがとうございます。土を買ってくれます。使います。これが大きい方。これ大きい方。こんにちは、はじめまして。元気。はじめまして、リトマンさん。こんにちは。会えたぞ、やっと。やっとやっと会えたぞ。はるばるようこそ熊本から来ました。熊本からようこそ。この T シャツ着てる人いたよ。マジっすか。なんかさっきちょっと聞きました。あ、本当ですか。はい、そう、いたいた。新しいっすね。いや、ありがたいわ。いやー、ピメリーさんが来てくれました。ありがとうございます。あ、言って。え、ここつながりがあるの。どこにでもつながりありますね。いやー、さすがです。おかしい。あ、なんでよ。僕も対面で会うの多分まだ3回ぐらいですね。そうっすね、意外と。草フリマ。そうね、草フリマで初めて来てくれて。お互い近い2回目なんで。そっか、3回目か。めっちゃ見てます。買ってもらえて。いや、何をおっしゃいますか。もうありがとうございます。こんにちは、ベトベンチャーです。いつものやつだ。嬉しいっすよ。今日はお会いできて本当に嬉しいです。いやー、ありがとうございます。こちらこそでした。いや、あの、着いた時にはもうリトマンさんのブースは、そうですね、もう全然なくなっちゃったんで、展示されているものが少なくなっていたんですが、またじゃあ何かの機会があったらぜひ。もうぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。一緒にできれば。そうですね、はい、ぜひ来年ぐらいのイベントにはじゃあ、はい、ぜひ。ありがとうございます。ありがとうございます。
結果これぐらいに残りました。植物とあとはグッズが少々ですね。まあグッズはオンラインで売れるかな。ありがとうございました。じゃあトークショーなんでちょっと急いで片付けます。グループさんもお疲れ様でした。皆さんのプレゼントがたくさん集まったので、まあ45分ぐらいかな、45分ぐらいまでトークします。でそこから、プレゼントタイムに入って、まあ、10分ぐらいで終了という感じにしようと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。面白いなこの絵面。やばいゲットがすごい。やばいゲットがすごい。地下アイドルとライブって。違う、なんか、そういうことも何もないから。すいません、マジで。これがいいじゃん。これをやったすいません。あ、しかもチーカーは入ってる。やったすいません、ありがとうございます。いや嬉しい、嫁の欲し方とんでもないです。いやありがとうございます。はい、お気を…あ、なんか変な人いる。変な人いる。いやありがとうございます、マジで嬉しいっす。いやすいません、ありがとうございます。会うっていないか分かんないですけど、全然全然、家にちゃんとね、使いますよ。ありがとうございます。はい、ということで、ちょっとこれインパクトがすごすぎますね。ごめんなさい、こっちに置いときます。はい、ということで東京ボタニカルミーティングボリューム3無事に終了しました。ありがとうございました。いやちょっとさすがに昨日は動画撮れなかったんで、帰ってから、まあ、一晩明けて翌日に動画を撮っておりますが、ご来場いただいた皆さん本当にありがとうございました。まあ、第1回第2回第3回と参加してきて、まあ、今回はですね、まあ、ちょっと前回と同じ場所でなかなかチケットの枚数が少ない中で、まあ、取れなかった方もたくさんいらっしゃったと思うんですが、まあ、そちらに関しては本当にすいませんでした。でも、まあ、来ていただいた方、まあ、本当にね楽しそうに皆さん笑顔で帰っていっていただけたので、まあ、そこは良かったかなと思います。まあ、スタッフはじめ運営の方がめちゃくちゃ頑張ってくださったので、まあ、そこのおかげですね。そちらも感謝でいっぱいです。ありがとうございました。まあ、とはいえやっぱり中入っちゃうと、まあ、かなりちょっと室温暑かったりとか、あとはやっぱりかなり狭い一方通行だったんで、まあ、前混んじゃっててなかなか行きたいところに行けなかったりとか、まあ、そういったまだまだ不自由させた面もあるのかなっていうのは見てて感じたので、まあ、そこは改善しつつ来年以降もまた東京ボタニカルミーティング続いていければいいなとは思っておりますって言ってますが、私が別に全然運営してるわけじゃないので、まあ、堀口さんが運営と企画してくださって、まあ、東京ボタニカルミーティングはあるので、また来年も堀口さんもし実施されるんであればご協力をさせてください。まあ、ということで最後にお礼をお伝えして、まあ、この動画は終わりにしようかなと思いますが、あ、そう、まあ、今回ねこのまま販売会終わったらそのままトークイベントだったんで、まあ、前回まではね最後に片付けしながら出店者同士でお買い物するっていう時間があったんですけど、まあ、その時間がなかなかなくてですね、まあちょっとあまり植物をいろいろ買ったりできなかったんですけど、まあ、今回もこの写ってるかな、恵比寿大黒、この恵比寿大黒は前回に続きしけさんという方から譲ってもらいました。いいっすよね、前回も恵比寿大黒譲ってもらって今回も恵比寿大黒を譲ってもらいました。植物これだけで、もう一個が、あ、これ急に買ったもの紹介になってます、すいません。もう一個がこれ、このお花さんっていう、まあ、和紙を使っていろいろ作られてる作家さんなんですけど、まあ、その方からこちらは販売してもらった和紙で作った美覚シダですね。まあ、前グラキリスをお見せしたと思うんですけど、この美覚もすごくないですか、これ。これ全部和紙で作られてるんですよ。で、ちょっと今回は購入できたのはこの2点だけでしたね。まあ、あとはね、ちょっとあの 3D プリンターの鉢買ったりとか、あとイルプさんのとこでもね、いろんな色の鉢あったんで、まあ、購入させてもらいたかったりとか、あとは趣味家さんの
言い訳タグとか、シミカサのジャーっていうあの紙粘土かな、粘土かなでできたあのフィギュアというか見ました、行った方。あれめっちゃいいですよね。あれちょっとね製品化ぜひさせたいので皆さんもご協力お願いします。私が一番欲しいんですが、あのジャーフィギュアをなんとかしてシミカさんに出させてください。はい。でまあ言い訳タグとか、あとはシミポットとかもちょっと購入させてもらいたかったんですけど、なかなかちょっとそういった暇がなくて購入できなかったのが残念ですが、まあでもいいイベントだったと思います。前回に続き行かれた方はこういう冊子をお配り、受付で多分もらってるのかな、受付でもらってると思うんですけど、まあ、これちょっと私が堀口さんに提案して作らせてもらった、まあ、冊子というかパン、めちゃくちゃ文字数がすごいんですけど、めちゃくちゃ文字数すごい、まあ、パンフレットというか冊子で、まあこれねぜひちょっともらった方は読んでもらいたいなとは思います。結構文字数多くてちょっと読むの時間かかっちゃうかもしれないんですけど、まあ、堀口さんがどんな思いで東京ボタニカルミーティングを始めたかっていうところも載ってたりするので、ぜひこちら読んでいただきたいと思います。まあ一応ねこれねに関してはPDF とかで電子でちょっと配信しようかなと思っております。まあせっかくなんでね作ったんで、まあ、200人ぐらいの方しか、まあ、チケット取れなかったんで、まあ、それだけの方しか読めないのはちょっと残念なので、これよかったら電子で配信しようかなと思ってるので、またちょっと SNS とかで告知しますね、その時は。はい、東京ボタニカルミーティングの 120% 楽しむ冊子っていうのも作らせてもらったりとか、まあいろいろちょっと気合を入れながら今回は準備をできたのかなと思っております。まあね、やっぱりイベント出展自体が私もそんなに出るタイプじゃないので、まあせっかくだったら出るときはねやっぱり全力で来てもらった方には楽しんでもらいたいなと思ってるので、はい、まあ来年もねちょっとどうなるかは私は分かりませんが、ぜひ開催されるときは今回来てくださった皆さん、また来年も遊びに来ていただければと思います。はい。でまあという感じで、もうちょっと最後挨拶は簡単に終わって終了にしようかなと思うんですが、なんかね本当にいろいろとありがたい話で、お土産というか手土産を差し入れをいただいてしまいまして本当にありがとうございます。本当ねなんかねありがたいですね、こういう時本当にちょっとなんかちゃんといつも普段から還元できてるのかってめちゃくちゃ思いますけどね、なんかいろいろと本当にいただいてしまってすいません、本当にありがとうございます。こうやって応援してくださってるおかげでちょっと自分が引き続き YouTube を続けられているので、まあ、本当に感謝しかないです。まあ、頑張って YouTube とか、あとはイベントで何か皆さんが喜んでくださるようなことで還元していきたいと思います。はい、本当にありがとうございました。ということで東京ボタニカルミーティング終了しましたので、まあちょっとねこの後はもうイベント出展の予定もないし、まあイベントに行く予定も今のところ特にないので、まあちょっと冬の準備をしつつ、まあ今までここ最近は遠征動画とか、まあ、どっか行ってきました、イベント行ってきましたとかの動画が多かったので、まあちょっと一旦落ち着いて、あの庭紹介とかユーフォルビア会とか、あとはこれからの時期の管理方法とか、ちょっと原点復帰じゃないですけど、まあそういった動画増やしていけたらなとは思っております。まあ、なのでまあ引き続き YouTube 配信はもちろんしつつ、まああとはねちょっとものづくりですよね、まあ、植物はもちろん作っていくんですけど、まあ、冬の季節ってそんな開墾植物とかをめちゃくちゃ種まいたりとかしないので、まあ、あのものづくり、まあ、こういうものとか、まあ、こういうものづくりをちょっと今後はまあ突き詰めてやっていくというか、いろんな方に声を掛けさせてもらいながら何か皆さんが喜んでくださるようなものを作っていきたいなと思っているので、ちょっと今後の、まあ、春までの、活動はそっちメインにしていこうかなと思っています。まあ、ちょうどいいですよね、春から秋にかけては植物をガンガン育ててガンガンイベント行って、で冬から春にかけては、まあ、そういうちょっと植物以外のものづくりを楽しむみたいなこともできればなと思ってますので、なんですでにちょっとお話をさせてもらっている方、まあ、改めてちょっと TBM 終わって、まあ、だいぶ落ち着くと思うのでまたご連絡をさせてもらうと思いますので、
これからよろしくお願いします。ということで本日は東京ボタニカルミーティングボリューム3ありがとうございましたという動画でした。まあ、ちょっと会場の様子は少しだけしか撮れなかったんで、まあ、全然雰囲気は分かんなかったと思うんですけど、ただ今回はね結構植物系 YouTuber の方たくさん来られてたので、まあ、その方々の動画でお楽しみいただければと思います。いやご来場いただいた皆さん、そしてわざわざ差し入れをくださった皆さん、そしてねトークイベントもね本当遅い時間から19時からとかだったかな、遅い時間からだったんですけど、本当1枠とトークイベント来てくださる方とかもいて本当感謝でいっぱいです。いやトークイベントはねあれどうでした、楽しめられてました、あのちょっとそこだけが不安です。あのなかなかね普段人の前で喋ってると言ってもあくまで自分が今対峙してるのはカメラだけなんで、まあ、実際にね30人ぐらいかなの人の前で喋ることってなかなかないので、まあ、そこだけがちょっと不安なんですけど、まあでもいろいろと楽しく他のスピーカーの YouTuber さんと含めてお話はできたので良かったかなと思います。まあ少しでも楽しかったなと思っていただければ嬉しいです。ということで本日はご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録もよろしくお願いします。リットマンでした。そうオンライン販売はハニワは少し余ってるのでハニワはやります。でクマに関してももし希望があれば少しだけオンライン販売はしようとは思ってるんですが、皆さんどうでしょうか、どうですかオンライン販売、まあ、希望する声があったら受注になるかな、受注販売でさせてもらおうと思います。コメント欄で教えてください。ではリトマンでした。